この動画では明治大学外国人留学生入試について説明します。はじめに外国人留学生入試の主な出願資格について説明します。外国人留学生入試の対象者は日本以外の国籍を有している人で、外国において12年間の正規の学校教育を受けていることなどの決まりがあります。また日本の学校に通ったことがある場合、最終学年を含め継続して2学年以上は外国の高校または外国のカリキュラムの高校に在籍かつ修了している必要があります。詳細については必ず入試要項を確認してください。次に事前の出願資格審査について説明します。もし小学校から高校までの就学期間が12年未満であるなど、出願資格について不明な点がある場合は事前に出願資格審査を受けてください。出願資格審査の申請書は大学のホームページに掲載されています。申請書にすべての学歴を入力して国際教育事務室宛てに E メールで提出してください。なおこの出願資格審査の受付は出願締め切り日の2週間前までとなります。ご自身の出願資格に疑問がある場合は早めに審査を受けてください。次に留学生入試の種類について説明します。留学生入試は大きく分けて2つの試験方式があります。明治大学で独自の試験を実施する1型入試と、書類選考のみで選考を行う都日不要の2型入試です。すべての学部で1型入試を実施していますが、2型入試を実施しているのは商学部、理工学部、経営学部、国際日本学部の4学部のみです。次に留学生入試の試験科目、日程等一覧の見方について説明します。現在大学のホームページで公開している試験科目、日程等一覧を見てください。明治大学で試験を実施する1型なのか、書類選考のみの2型なのかは赤い枠の列から確認することができます。次に出願期間についてです。明治大学の出願期間は前期と後期の2回に分かれています。出願する学部や方式によって出願期間が異なりますのでご注意ください。次に試験科目についてです。赤い枠には日本留学試験の有効な受験回と受験科目が記載されています。同じ学部でも選考方式によって必要な受験科目が異なる場合もありますので必ず確認してください。青い枠には英語外部試験の情報が記載されています。文学部のみ英語のスコアの提出は必要ありません。また一部の学部には基準点が設けられています。基準点が記載されている学部についてはその点数以上がなければ出願することはできません。緑の枠には明治大学での試験内容が記載されています。筆記試験や面接選考など学部によって試験内容が異なります。2型入試の場合は明治大学での試験は行われません。明治大学の留学生入試は学部や方式によって試験科目が異なりますので、必ず詳細をご自身で確認してください。次に併願について説明します。同一学部内における学科の併願はできません。例えば理工学部の機械工学科と建築学科の併願はできません。ただし全ての学部間での併願は可能です。例えば商学部と経営学部の併願はできます。ただし入学試験日が同じ場合もありますので注意してください。同じ学部で1型と2型の両方の選考方法を実施している場合、国際日本学部のみ1型と2型の併願が可能です。商学部、理工学部、経営学部は1型と2型の併願はできません。次に出願までの流れについて説明します。はじめに試験科目、日程等一覧から出願したい学部の試験内容を確認してください。
次に出願に必要な日本留学試験、TOEIC、TOEFL、IELTS などの英語外部試験を確認し、まだスコアを持っていない試験や点数を上げたい試験などを受験してください。さらにホームページに公開されている入試要項の内容を確認して、出願期間に備えて必要書類を準備してください。また出願にあたっての重要な注意点として、日本留学試験英語外部試験の証明書に表示される氏名が必ずパスポートと同じであることを確認してください。表示される氏名が異なる場合は出願書類として受け付けられませんので、くれぐれもご注意ください。次にウェブ出願の流れを説明します。ステップ1、事前準備。インターネットに接続されたパソコン、プリンターを用意してください。また卒業証明書などの出願に必要な書類を用意しておいてください。ステップ2、ウェブ出願のマイページに登録。8月上旬よりマイページへの登録が可能になります。このタイミングで基本情報を登録しておくと、出願期間中に入力する項目が少なくなります。ステップ3、ウェブ出願を行う。各学部の出願期間になると出願が可能になります。必要情報を入力して出願してください。ステップ4、入学検定料の支払い。ウェブ出願後、入学検定料を納入します。支払い方法は、日本国内からの場合、コンビニエンスストアでの支払いか、クレジットカードでの納入となります。日本国外からはクレジットカードでの納入のみとなります。ステップ5、出願書類の印刷と郵送。ウェブ出願だけでは出願は完了しません。入学検定料納入後にダウンロードできる書類と、その他の必要書類を出願期間内に郵送してください。以上5つのステップを経て出願が完了します。そして受験年度に実施される第2回の日本留学試験を選択した人のみ、ステップ6があります。10月中旬から11月上旬までの間に、再度ウェブ出願のマイページにログインして、日本留学試験の受験票の写真をアップロードしてください。出願期間後の大事な作業となりますので、忘れないようにしてください。次に、入試に向けて今からできる準備について説明します。英語外部試験をまだ受験していない人は、すぐに受験するようにしてください。明治大学の入試で利用できるスコアは、有効受験期間が限られています。ギリギリになって受験の申し込みをしようとすると、受験会場が満席のこともあるので注意してください。またこのような試験は1回受験するだけでなく、2回3回と受験した方がスコアが上がると言われています。高いスコアを提出できるように、繰り返し受験することが重要です。また、日本留学試験を受験する際は、出願学部での必要科目をきちんと申し込んでいるか、今一度必ず確認してください。留学生入試の合否判定は、筆記試験や面接、日本留学試験の成績、英語のスコア、志願理由書など、提出書類や試験から総合的に判断されます。苦手分野があっても得意分野でカバーすることも可能ですので、最後まで諦めずに頑張ってください。最後に大学ホームページについてご案内します。留学生入試のページを見るには、大学の左上のメニューボタンから、国際連携、留学、そして明治大学への留学を希望する方へを選んでください。次に外国人留学生入試学部をクリックすると、募集要項などの詳細を確認できます。画面トップのニュースも必ず確認するようにしてください。また入試特設サイトのバナーをクリックすると、留学生向けの大学説明会などのイベントをはじめ、大学紹介動画などを見ることができます。ぜひ覗いてみてください。留学生入試についての説明は以上となります。
ご視聴ありがとうございました。ぜひ他の動画もご覧ください。